CIA を維持・改善する ISMS。 おはようございます、マサルです。今回は ISMS について一緒に勉強していきます。早速今回の問題にチャレンジしてみてください。 IT パスポート平成27年秋、問い80。 ISMS に関する記述のうち適切なものはどれか。 A. ISMS のマネジメントサイクルはセキュリティ事故が発生した時点から開始し、セキュリティ事故が収束した時点で終了する。 E. ISMS の構築・運用は組織全体ではなく必ず部門ごとに行う。 U.ISMS を構築する組織は保護すべき情報資産を特定しリスク対策を決める。 A. 情報セキュリティ方針は具体的なセキュリティ対策が記述されたものである。どれが正解でしょうか。ゆっくり考えてみたい方はここで動画を止めて考えてみてください。それでは正解の発表です。正解は U.ISMS を構築する組織は保護すべき情報資産を特定しリスク対策を決める。こちらが正解です。それでは解説をしていきます。 ISMS はインフォメーションセキュリティマネジメントシステムの略です。組織における情報資産のセキュリティを管理するための仕組みのことを言います。ここで少し復習です。情報資産のセキュリティという言葉が出てきましたが、情報セキュリティとはどういう意味でしょうか。情報セキュリティとは機密性、完全性、可用性を確保することでしたね。それぞれどういう意味だったかというと、機密性は正規の利用者だけが利用できる状態にすること。例えば正規の利用者だけがインターネットバンキングの自分の口座にアクセスできる状態を確保すること、これが機密性。次の完全性は情報が破壊、改ざんまたは消去されていない状態を確保すること。例えば自分の口座に残高が10万円あるはずなのにシステムの不具合で1000円になってしまったら安心して使えませんよね。最後が可用性。可用性は情報へのアクセスが認められた人だけが必要な時にアクセスできる状態を確保することです。例えばネットバンキングにアクセスしようとしたらメンテナンス中で利用できませんみたいなことが頻発しないようにすることです。たまにメンテナンスがある程度であれば許容することができますが、しょっちゅう利用できない状態があると利用者は困ってしまいますからね。情報セキュリティはここまで説明した機密性、完全性、可用性を確保することです。大切なところなのでしっかり覚えておきましょう。そして今説明した機密性、完全性、可用性の3つのことを情報セキュリティの3要素と言います。詳しくはシャープ5セキュリティの3要素で説明しているので、覚えていなかった人はこちらの動画で復習してみてください。では話を戻して ISMS についてお話ししていきます。 ISMS は組織における情報資産のセキュリティを管理するための仕組みです。 ISMS では PDCA サイクルに基づいて継続的な見直しと改善を行います。 PDCA サイクルというのはプラン、計画、Do、実行、チェック、測定、評価、アクション、対策、改善、このプロセスを循環させて品質を高めていこうという概念のことです。 ISMS を PDCA サイクルに当てはめると、プラン、計画で ISMS の確立を行います。我が社はこういうセキュリティポリシーでやっていきますという方向性を決めます。次の Do、実行でプランで決めたセキュリティポリシーを導入・運用するために具体的なルールを決めたり、全体に対して周知を行います。次はチェック、実際に実行してみた結果を測定して評価を行います。最後のアクションで ISMS を維持・改善するために不備があれば見直して改善します。アクションの結果、やっぱりこういう風に変更しようとなればプランが変更されます。 PDCA サイクルを回していくことでより良い ISMS を作り、維持・管理をしていくことができます。大切なのは ISMS は一度作ったら終わりではなくて、PDCA サイクルに基づいて常に改善していく必要があるということですね。あとは補足事項として ISMS 周りでよく登場するキーワードについてもお話ししておきます。 ISMS のプランの段階でセキュリティポリシーを作りますという話をしました。セキュリティポリシーとは組織の経営者が取り組みを明文化したものです。基本方針、対策基準、実施手順、
この3階層で構成されます。基本方針というのは言葉の通り、組織における情報セキュリティに対しての基本的な考え方です。例えば当社の情報資産を利用する者は情報セキュリティの重要性を十分に認知し、この情報セキュリティポリシーを遵守しなければならない、このような宣言です。基本方針に具体性はなく、あくまでも基本的な方針を宣言するにとどまります。次の対策基準は言葉の通りですが、対策と基準を決めます。例えば入室管理基準、セキュリティ教育基準、社内ネットワーク利用基準などを定めます。対策基準は適用範囲、対象者を明確にして具体的に分かりやすく記述することが大切です。最後が実施手順、実施するための詳細な手順を記述します。マニュアル的な役割が実施手順に該当します。例えばパスワードは他人に推測されないものを設定するという対策基準を定めていれば、実施手順としてパスワードは8文字以上でなければならない、パスワードに氏名などの個人情報を使ってはいけないなどの具体的な手順を定めます。ちなみに一般的には基本方針と対策基準、この2つを合わせてセキュリティポリシーと言われることが多いです。あとはセキュリティポリシーの公開範囲も意識しておきましょう。基本方針は一般公開しても良い情報、しかし対策基準、実施基準は一般公開をしてはいけません。社内関係者だけに情報をとどめます。動画をご覧の皆さんはどうして対策基準と実施基準、こちらは一般に公開してはいけないと思いますか？その理由は、対策基準、実施手順を公開してしまうと、それらの情報が悪用されてしまう可能性があるからです。例えばパスワードを8文字以上にするという実施手順の情報を一般公開してしまうと、攻撃者は8文字よりも少ないパスワードはありえないという情報を得ることができてしまいます。その結果、攻撃者は効率的にパスワードを推測することができてしまいます。なので対策基準や実施手順に関しては一般公開をしません。次に ISMS に関するエピソードとして、 ISMS 適合性評価制度についてお話しします。この制度は第三者である ISMS 認証機関が審査をして認証を行う仕組みのことを言います。 ISMS はISO や JIS で規格化されています。少し話が脱線して ISO と JIS についてお話をしておきます。 ISO と JIS の違いをざっと説明すると、 ISO は国際的な規格、 JIS は日本の国家規格です。とはいえ JIS 規格は ISO の規格を日本語に訳したものです。なので JIS 規格は ISO の規格と基本的には同じものだと捉えてもらって大丈夫です。ただ ISO と JIS には若干表現の違いがあるので、そこには注意が必要です。話を元に戻します。 ISMS 適合性評価制度は、規格に基づいて適切に ISMS が機能しているのかを第三者が審査します。その結果、規格を満たしていれば ISMS 認証を行います。企業は ISMS 認証をもらうことによって社会的信頼の向上が期待できます。こちらは情報システムマネジメントシステム認定センターのウェブサイトの画面です。現在 ISMS にはいくつかの認定スキームがあります。今まで説明してきた ISMS はこちら、機密性、完全性、可用性を保護するための体系的な仕組みを認定します。現在はそれ以外にもいくつかの ISMS 認証があります。例えば ISMS クラウドセキュリティ認証、こちらは通常の ISMS 認証に加えてクラウドサービス固有の管理策が適切に導入実施されていることを認証します。 ISMS にはいくつかの種類があることも覚えておきましょう。それではここまで勉強した内容を使って練習問題に挑戦してください。 IT パスポート令和5年問い56、 ISMS クラウドセキュリティ認証に関する記述として適切なものはどれか、あ、い、う、え、どれが正解でしょうか。少し考えてみてください。それでは正解の発表です。正解は E、 クラウドサービス固有の管理策が適切に導入実施されていることを認証するものである。先ほどお話ししたように ISMS にはいくつかの認定があります。過去問では ISMS クラウドセキュリティ認証について出題されているので、こちらも覚えておきましょう。さらにもう一問チャレンジしてみましょう。
IT パスポート令和4年問い58 ISMS の計画運用パフォーマンス評価及び改善において、パフォーマンス評価で実施するものはどれか、あ、い、う、え、どれが正解でしょうか。正解の発表です。正解は、い、内部監査です。解説の中で国際規格の ISO と日本規格の JIS で若干表現に違いがあるとお伝えしましたが、 PDCA サイクルというのは国際規格 ISO の中の話です。 JIS 規格の場合は PDCA サイクルを計画、運用、パフォーマンス評価、改善、この4つのサイクルで規定しています。よって少し言い回しが違います。あは運用という記載があるので運用が該当します。いは監査して評価をするのでパフォーマンス評価、うは是正処理を行うので改善、えのリスクの決定は計画で実施します。ちょっと言い回しが違って違和感を感じる問題ですが、国際規格の ISO と日本規格の JIS では若干表現に違いがあるので柔軟に対応できるようにしておきましょう。それでは最後に復習です。 IT パスポート平成27年秋問い80、 ISMS に関する記述のうち適切なものはどれか。正解は、う、 ISMS を構築する組織は保護すべき情報資産を特定しリスク対策を決める、こちらが正解です。間違い選択肢も確認しておきましょう。あの選択肢、 ISMS のマネジメントサイクルはセキュリティ事故が発生した時点で開始し、セキュリティ事故が収束した時点で終了する。 ISMS は PDCA サイクルによって継続的に改善を行うので、こちらは間違い選択肢です。 ISMS の構築・運用は組織全体ではなく必ず部門ごとに行う。 ISMS は必ず部門ごとに行うということはありません。組織全体であったり部門単位であったり柔軟に適用範囲を調整することができます。 え、情報セキュリティ方針は具体的なセキュリティ対策が記述されたものである。情報セキュリティ方針というのは基本方針のことです。基本方針は基本的な方針や考え方を明文化したもので、具体的な対策は記述されていません。以上、間違い選択肢もなぜ間違いなのかを分かるようにしておくと良いですね。以上、今回は ISMS について一緒に勉強しました。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。これからも IT パスポートを通してもっと IT を好きになってもらえるような動画を頑張って作っていきます。2023年中にチャンネル登録者数5万人を目指して頑張っています。もしよろしければチャンネル登録、グッドボタンで応援していただけるととても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。